お待たせいたしました。安全の方に停めましたので、列車運転を再開いたします。お立ちのお客様、列車動きますのでご注意ください。先ほどの急停車ご迷惑をおかけいたしました。急停車により確認されたお方等をいらっしゃいましたら、車内に通報ボタンを押してください。前方の踏切にて直前の横断があったため停車をいたしました。ただいま運転を再開いたしておりますが、6分ほど遅れて発車いたしております。列車遅れましてご迷惑をおかけいたします。次は春日井に停まります。ご乗車遅れもございました。列車遅れましてご迷惑をおかけいたします。まもなく春日井です。お出口は左側です。開きます扉にご注意ください。忘れ物のございません。ご注意ください。ご乗車ありがとうございました。春日井に到着です。踏切の安全確認の影響により約10分ほど遅れての到着です。列車遅れましてご迷惑をおかけいたしました。お忘れ物がございませんよう、今一度お手回り品をご確認の上お降りください。まもなく春日井に到着です。
車構造重機です。次は診療です。